可以。やしろ。何？話があるんだけど、帰り屋上で待ってっから。宿題だよ。早く、もう時間ねえんだよ。ネオンパンおごっから。そう、限定のやつ。してんだよな、ヤシロ。お前のしてっことバラされてんのか。なんで、お母さん。着ろよ、これ。命令だかんな。まだ？ほらな、やっぱ似合ってんじゃん。おかしいだろ、お前変態なの？何？キスしていい？嫌だよ、離せよ。離せ。強気でいられる立場じゃねえんだからな、お前。それ脅しだろ。本当最悪だな、お前。最悪か。じゃあどうしたらいい？どうって、どうしたら。ああ、おい、ああ間に合った。
これやるよ。いらねえって。何待ち伏せしてんだよ。ヤシロ、あのこれいらねえって。なあ、合わん。なんでだよ。なんでって。え、は付き合うんじゃねえの俺たち。何言ってんだお前。いや、だってキスしたじゃん。あれお前が勝手にしたんだろ。どうしたんだよ。こないだも言ったけど俺はホモじゃない。そんなの関係ねえよ。予想してる俺が好きだったらお前だってホモじゃない。不毛じゃん。ちょっと待ってって。お前好きなんだろ女の服。これ見ろって。絶対気に入るはずだから。いらねえって。お前、ちょっと待ってろよ。待てろよ。逃げんだよ。これ拾って。やめたから。そうそう。は？なんだよそれ。最初から別に意味なかったし。だからもう金輪際一切つきまとわないでください。じゃあ。ちょっと待てって。言わないよ。俺誰にも言わないからさ。だからやめんなって。ただの暇つぶしだったんだよ。男が引っかかって面白いから。けどもう飽きた。なら変わんねえよな。もう一回くらい。もう一回だけ着てくれよこの服。何言ってんの。ヤシロ、ただ俺は ないだろう。なんだよ。かわいい。おい声でけえよバカ。なんなんだよ。おかしいよやっぱ。男が引っかかるとか嘘だから。大して似合ってねえの分かってんだよ。だからね。あれ敬語。やだ何してんの。てかえこれ私の服。あんた勝手に。おい。え？何？やだキモ。バカ言ってんなブス。てめえの100億倍可愛いわ。ご。ブスじゃねえし。
ぱりいるんじゃん。彼女。彼女。さっき。あれ、姉ちゃんだし。気持ち悪いこと言うなよな。そっか。全然似てねえな。だろ。そっか。姉ちゃんか。すげえだろ。すげえ。今日気づいたこと、どうやら八代は女の服を着ていると俺に抵抗できない。いって、おい八代、してんだよ。なんか今回乗り気になんねんだよ。はい、やしろ。なんで、なんでこの間渋谷で。ママ、これ。ほら、この間貸すって言ってたやつ。ありがとう。え、なんだよ渋谷。はい、じゃあ、グループの新曲です。来たよ、これ。もうね、俺ずっと待ってたの、これ。なんか、嬉しいねんじゃん、あんまり。すごいな、今回さ、世界観がさ、やっぱりもう結構。で、これね、結構今回シングル入ってんだけど、まず世界観が違うの。でも、結構俺聞いたんだけど、結構今までのグリーバーの中では、結構なんていうの、こう、お前聞いてんの？うん、聞いてるけど大丈夫、うん、八代、さっき